今回は皆さんよく聞くと思うんですけども、人の幸せって何だろうか、人の幸せとはっていうテーマでちょっと皆さんと共有したいなと思うんですけども、ネットで調べてみると分かるんですけどね、人の幸せとは4つの幸せ出てくるんですよ。マザー・テレサさんとか、経済でいうと日本理化学工業の思います社長さんとか亡くなったんですけど、その素晴らしい人たちがみんな言ってるんですよ。人の幸せって4つあると。1つはですね、愛されること。2つ目は褒められること。3つ目は人のお役に立つこと。4つ目が人から必要とされることっていう、この4つだそうなんですよ。みんなどう思います？僕ね、それ聞いてね、だからかと思ったんですよ。今の4つともですね、仕事を通じて得られるでしょう。仕事じゃなくても得られますよ。得られるけども、どうでしょう。愛することだけはちょっとなんとなく仕事と関係ないように感じると思うんですけどね。人に愛されるってことは、その人を喜ばしたいとかさ、そう思うってことでしょ。その人のために何かしてあげたいってことだから、愛するっていうのは思いやるとか、そういう意味じゃないですか。だから仕事の中で得られるというか、それ大事なことだと思うんですよね。で、褒められるっていうこと。この褒められるっていうのはですね、否定する方もいると思うんですよ。その人はそんな褒めたらダメだとかいう人もいますよね。哲学書とかでも褒めたらいけないなんて書いてある本もあるぐらいですからね。でもね、僕はね、やっぱ褒めてあげること大事だと思うんですよ。なぜかというと、僕自身もなんとなく人に褒められて頑張ってこれたっていうのもあるんですけども、褒められるっていうのは自分の中で一番好きで長所になることを見つけることだと思うんですよね。やっぱり褒められるっていうのは嫌な思いしませんもんね。もっと頑張ろうって思いますもんね。褒めてあげるっていうのは仕事を通じて、上司が部下に対してとか特にそうですし、仲間同士でもそうですし、褒めてあげるってことは大事だと思うんですよ。それは俗に言う長所進展法っていうんですけどね。長所を伸ばす、発展するの点なんですけどね。要するにまずはいいところから伸ばして、結局全体を光り輝かせたらいいんじゃないかっていう考え方なんです。僕はそれは大賛成なんですよ。例えば通信簿で2ばっかりで3が1個しかない。その人に2のところをなんで3にしないんだっていうふうに教えるのが違う方ですね。いい方はまず1個しかないけど、その3を4にする。できたら4を5にする。たった1個だけど褒められることがあると、全体の2も3になっていく。要するにまずはいいところを伸ばしていこうっていう、これが褒めることの原点だと思うんですよ。だからぜひ皆さん、人を見るときにいいところを見つけて、それを褒めてあげる。リーダーの仕事とか親の仕事っていうのは、その人のいいところを探してあげることだと思うんですよ。自分自身が分かってない人もいますしね。人の役に立つことってどうでしょう。仕事をしてて自分なんかいなくてもいいやって思うような仕事だと面白くないですよね。やっぱり役に立ってるなと思えることが大事だと思うんですよね。それは分かりやすく言うと、ありがとうをもらえるってことじゃないですか。手伝いをした、ありがとうって言ってもらったね。自分が何かやるとこの目に見えない下働きをやってると。でもそれした時に、助かるよ、ありがとう、役に立ったよって言われることでしょう。結局だから、ありがとうを人生でどれだけ増やせるかってことですよね。やっぱありがとうありがとうって言われると、僕なんか美容師だからお客様相手なんで、特に直接感じますよね。役に立ったなって直接言葉でくれるから。だから特に分かると思うんですよ。でも製造業の方とか、実際顧客の直接言葉を聞けない人、仕事ありますよね。例えば何かを売っている会社の裏方で事務をやってるとかいうのは、お客様のありがとうをいただけないじゃないですか。これもね、自分がやってる仕事が作業だと思うとそうなるんですよ。こんなことあるんですよ。僕の知ってる人で、信州の方で、有名な炭、焼肉とか炭ですね。木炭、炭、備長炭っていうね、あれを作る、有名な方がおられて、その方と僕ちょっとお付き合いがあって話を聞いたんですよ。そうすると、炭作る時ってね、すごいんですよ。火の色で見分けないといけないらしいんですよ。だから昼間作れないらしいですね。夜じゃないと光の色がわからないからね、炎の色が。だから夜、山の中、一人ぼっち、自分の愛犬が一匹いるぐらいで、真っ暗の中で誰からも褒められなくて、で炭を作ってたと。そしたらある時、なんか嫌になってっていうか、人のためになってないなと思ったのか、
やめようかなと思ったんですって直接聞いたんですけど、そしてまあでも数軒はやっぱり自分のところの炭を大事にしてくれてるレストランとか居酒屋さんがあるから辞めるのに挨拶行こうかなと思って行ったんですって。そしたらその時に自分の炭を使ってバーベキューをしてたのか焼肉をしてたのか分かりませんが、家族がね自分の炭を前に笑顔で食事してたって言うんですよ。それ見た時に自分は山でやってる時は人の役に立ってると思わなかったけど、その炭を下ろしてるところに行ってみたら家族はみんな自分の炭で美味しいね美味しいねって食べてたって言うんですよ。これってやっぱ大事でしょ。やっぱり人の役に立ってるなっていうのは幸せを感じる時、これあると思いますね。松下幸之助さんが有名な話で、自分の工場に行ったら電気を洗って嫌そうに洗ってる人がいると、なんでそれ嫌そうにやってるのって言ったら、見たら分かるでしょと、電球磨いてるんですよと、違うんじゃないかと、あなたが作ったこの電球で夜子供たちが勉強できるんだよと、夜暗くなっても家族でご飯を食べれるんだと、あなたがやってるのはね家族を灯してあげてるんだと話したら、その方が感動して「あ、そうでした」っつって楽しく働くようになったっていう話もあるぐらいですからね。だからやっぱり人の役に立つっていうのも幸せを感じる一つのことでしょう。最後の人から必要とされること、これどう思います？仕事の報酬は仕事だってよく言うんですけどね、結局仕事頑張ったらもっといい仕事が与えられる。なぜかというと頼りにされてるからもっといい仕事がもらえるわけじゃないですか。だから必要とされてるって感じることが幸せだとしたら、皆さんが周りに必要としてるよっていうメッセージを送ることが必要じゃないですか。大事じゃないですか。そうでしょ。お前なんかいなくていいよみたいな対応だとみんなの気持ちが幸せに向かっていかないわけだから、ぜひやっぱりこの役に立ってるよ、おかげさんでね、君がいるから本当助かるよ、もう君が頼りなんだよ、本当君がいたからもうやってこれたよっていうメッセージをどんどん伝えることだし、逆にもらう人は役に立つように自分しかできない才能とか能力を磨くしかないですよね。人よりも接客がいいとか、人よりも素晴らしい商品を作れるとか、やっぱり自分が必要とされる人になる努力をする必要があると思うんですよ。必要とされること、人から必要とされることは幸せを感じるんですよ。やっぱりそれを伝えることが大事ですね。本当にありがたい、頼りにしてるよっていうことも大事だし、そう言われるような自分になることも大事じゃないですか。そうでしょ。僕は自分の事務員さんたちにその話をいつもしてるんでね、僕ワープロが苦手なんで資料をパーって手書きで書くとワープロで打って頼むんですよ。そうするとクリアケースにそのワープロの文章があって、そこに付箋が貼ってあって、先生今日も頑張ってくださいってメッセージが書いてある。でこう開けてみたら飴玉が喋るから喉があれでしょうか、喉飴が1個入ってる。ああ、なんと幸せかと思いますよね。でその人がそういう気持ちでやってくれてる、役に立ちたいと思ってくれてるってことと、それをちゃんと拾えるっていう、分かる、感じれるっていう、この相互が幸せの条件になるんでしょうね。だから今言った愛されること、褒められること、人の役に立つこと、必要とされること、この4つが人の幸せの4つの条件。今の4つってもう一回最初言いましたけども、仕事で得られることなんですよ。だからやっぱり人生で仕事っていうのは大事なんですね。幸せを感じる、やりがいを感じる、働きがいを感じるっていうのは今の4つなんですよね。だからそれを忘れずに仕事に精進されたらいいなと思いますし、あと僕もう一つあるとしたらね、僕が思うのはね、幸せはね、人間関係が良好かどうかっていうのは大事だと思うんですよね。そう思いません？今みたいなことは結果的に人間関係良くなるんですけど、僕はなんか自分の知り合いでもこの人幸せそうだなっていう人は必ずやっぱり従業員さんから愛されてて仲が良くて、家に帰っても奥さんや子供や孫から愛されたり大事にされてる人、やっぱりその人が大豪邸に住んでいても人間関係がちゃんとなってない人はアンハッピーじゃないですか。だからやっぱりより良い人間関係を築くっていうのも大事かな。今の4つがあったらそれはできるっていうのかな。その組み立てが僕分かりませんけども、みんなが何か頑張れないなとかうまくいかないなっていう時はその4つが足りないか、足りないというのは自分に足りないか、それをみんなに発信できてないかだと思うんですよ。だからその4つ考えながら毎日僕も頑張るんで皆さんも一緒に頑張りましょう。ではまた会いましょう。